政府高知県の意向もしっかりとお伺いした上で、まん延防止等重点措置の対象としたと。昨日、まん延防止等重点措置の対象地域に高知県を含む4県が新たに追加されることが決まりました。期間は明日から来月12日までです。これを受け県は新型コロナの対策本部会議を開き、具体的な措置の内容を明らかにしました。浜田知事は昨日の会見で示した方針通り、重点措置の対象地域は高知市に限定、市内の飲食店などには午後8時までの営業時間短縮に加え、酒類の提供停止やカラオケ設備の利用自粛を求め、市民には同居家族以外との会食を控えるよう要請しました。1週間足らずのうちにさらに踏み込んだ厳しい制限をお願いをするということは、私としても大変心苦しいところでございますが、全国標準での対策を講じていくということがマストの要請になっているということでございます。その意味でどうか曲げてご協力をよろしくお願いいたしたいと思います。協力金については現在1店舗あたり1日2万5000円から7万5000円であるのに対し、まん延防止の適用で3万円から10万円に引き上げられます。これまでは日割りで協力金が支給されていましたが、今回は17日間すべてに協力することが条件となります。また今日新たに県内で107人の感染が確認され、2日連続で100人を超えたことを受け、知事は病床の確保について危機感を示しました。1日100人レベルというような形で新たな感染者が連日追加をされると、増え続けるということになりますと、早晩この病院での受け入れも困難になりかねない。医療提供体制をなんとか拡充をしていくということについて最大限の努力をさせていただきますけれども、何と言いましてもこれ以上新たな感染者を増やさないということがこの対策の肝になる部分だというふうに考えております。